セリエ A スーパーサッカーは今節最終節第34節を迎えて最後の盛り上がりを見せています。今日はイタリア北部の都市ミラノにありますスタディオ・ジュゼッペ・メアッツァ、おなじみのサンシーロスタジアムからウェファーカップ出場をかけましたインテルとセリエ A 残留をかけましたパドバの対戦をお届けしてまいります。解説はおなじみ横浜マリノスコーチの早野博さんです。早野さん、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さて、インテルとパドバという対戦なんですけれども、今日は何を楽しみに見ていきますか？もう最終節になりましたしね、ウェハーカップの出場権とセリエ A 残留をかけたパドバという、そういうチームのモチベーションでちょっと見てみたいですね。はい、インテルとパドバという対戦になっています。インテルは目下のところ13勝10敗10の引き分け、勝ち点49で6位ですが、7位のカリャリと同じ勝ち点同ポイントとなっています。一方のパドバの方は12勝17敗4つの引き分け、勝ち点40、14位15位のジェノアとは勝ち点差で3ポイントの差があるんですが、もし今日パドバが負けましてジェノアが勝ちますと勝ち点で並び、決定戦ということになります。今日の試合の主審はピエール・ルイージ・コッリーナさん。ホームのインテルとそしてアウェイのパドバの対戦です。まずはホームのインテルの11からご紹介してまいりましょう。ゴールキーパーがパリューカです。2番ベテランのベルゴミ、3番若いコンテ、4番がベルティ、5番にフェスタ、6番がマッシモ・パガニンです。7番オルランディーニ、8番にビアンキ、そして9番デルベッキオ、10番がフォントラン、11番がソサです。ベルカンプ4区の2人はオランダ代表の合宿ということで今日の試合には出場いたしません。一方のアウェイのパドバなんですが、こちらはゴールキーパーがボナユーティ、そして2番がバンレーリ、3番がガブリエーリです。4番フランチェスケッティ、5番クイッキ、6番がご存知ダラス、7番ヌンツィアータ、8番ゾラット、9番がガルデリージ、10番がロンギ、11番がマニエーロとなっています。インテルはオッタビオ・ビアンキ監督、そしてパドバはマウロ・サンドレアーニ監督が率います。パドバは実は監督2人制を引いておりまして、もう1人スタッキーニという監督さんがいらっしゃるんですが、こちらは補佐役、実際に指揮を執るのはサンドレアーニ監督です。パドバに来て6シーズン目のサンドレアーニ監督、トップを率いて今シーズンが4シーズン目ということになります。ホームチームインテルのキックオフでまもなく試合が始まります。ボールのそばには9番をつけましたデルベッキオ、マルコ・デルベッキオとそしてルーベン・ソサがいます。まもなく試合が始まります。インテルとパドバの対戦です。フレンチオープンテニスが行われていますパリローランギャルスは現在雨が降っておりますが、こちらトリノは今朝方は雨が降っていたんですが、現在は曇りから薄日が差しております。こちらミラノは、今朝方は雨だったんですが、現在は雨は上がっています。今試合が始まりました。インテルのキックオフで試合が始まっています。さあ11番のソサがボールを持ちましたが、パドバがボールを奪っています。ハーフウェイラインを越えました。選手倒れましたがホイッスルが鳴っています。倒れたのは2番のバンレーリ、179センチの右サイドの選手です。1969年生まれ、今シーズンは第7節のフィオレンティーナ戦でゴールを1つ決めています。4番のフランチェスケッティから右サイドでボールが出されました。そして前線を送られますがバックパス、中央へ持っていきます。ボールはインテルです。さあ長いボールが前線に供給されるルーベン・ソサ、中央へ持っていく。しかしこのボールはクリアしそうです。パドバ右サイド、ハーフウェイラインを越えたところで倒されました。パドバボールです。まだ始まったばかりなんですがかなり激しいですね。そうですね、今ベルゴミですかね、積極的に上がってきましたよね。やはりこのゲーム勝ちに行くというところ、キャプテンシーを出してやったんじゃないでしょうかね今。さあ右サイドパドバ、前線にスルーパス、ペナルティーエリアのすぐそばからボールは左サイドに流れてきます。パドバが一度戻して立て直します。10番のロンギが右に出しました。7番のヌンツィアータ、そして今度は右サイドいっぱいまでボールがいっています。10番のロンギが何か声を出しましたが、ボールは前線に送られる。ゴールラインを越えてしまいます。フォントランがボールをキーパーのパリューカに渡しました。背中が見えているのがベルゴミです。ベテラン
インテル右サイドからの攻めです。7番のオルランディーニが前に上がっていきますが、デルベッキオボールを処理することができません。しかし依然としてインテルボールです。右サイド、さあ1人上がっていった。タッチを割っています。攻撃に入る時も非常にいいリズムですよね、はい、今のワンツーの形から上がってきましたけどね、さあ長いボールが正面に行きました。ヘッドでペナルティーエリアの中です。ヘッドでクリアしたのは3番のガブリエリ。しかしこのクリア小さい。依然として危険地帯にボールはありますが、ワンバウンドでキーパーのボナユーティ、182センチのキーパーです。プレーを切らずに続けます。インテルの18節から26節までの戦いぶりです。この間かなり好調でした。モラッティ新会長就任後、第20節から27節まで6勝2引き分け、8試合負けがありませんでした。そして後半戦の戦いぶりです。27節はミランダービーを3対1で制しています。この試合は実に素晴らしい試合でした。しかしここに来てちょっともたつきがありますインテルです。そして一方のパドバ、18節から26節までの戦いぶりです。第20節で4対2というスコアでトリノを下しているのが目を引きます。そして第28節ユベントスに勝っています。27節にはラツィオにも勝っています。前節はジェノアと引き分けました。セリエ A 残留をこの試合にかけていますパドバ。右サイドオルランディーニ、中央へ少しずつポイントをずらしていきました。パドバのクリアちょっとちっちゃい。タッチを割っています。パドバは現在14位、15位のジェノアとは勝ち点の差が3つ3ポイントあります。ですからパドバは今日の試合引き分けますと、とにかく勝ち点を取りますとセリエ A 残留ということになります。一方15位のジェノアはパドバが負けてなおかつジェノアが勝った場合にのみ同点決勝ということになります。一方のインテルはウェーファーカップ出場権を狙っています。こちらの方は現在7位のカビアリと同じポイント同ポイントで並んでいます。ソサが倒されました。倒したのはフランチェスケッティです。こういった形で前線に張らずにですね、はい、少し下がってからボールを受けた時のソサの動きっていうのは非常に怖いんですよね。さあこの位置でのフリーキックです。壁を作ります。キャプテンマークをつけているのは10番のダミアーノ・ロンギです。パドバの壁、そしてこちらソサが左へポイントをずらしてドリブル、そして出した。センタリングはダメです。今は直接打つかに見せかけてソサが左へドリブルでいってさらにボールを出し、外側にさらに外側に出しましたね。打とうと思ったんだけども打てなかったという感じじゃないでしょうかね、はい、しかし依然としてボールはインテルです。タッチを割ったようです。ウェーファーカップ出場権もそれからセリエ A 残留も同じポイントで全日程今日の第34節を終了した場合は同点決勝ということになります。さあいいパスが通ったペナルティーエリアの中だ。デルベッキオ、しかしなんとかクリアです。ゴールキックに変わるようです。ラナスよく守りました。今のよくついてましたね、非常に前線へのフィードが速いですからね。あの辺のマークを目の中に入れてないと、はい、ゴールまで持っていかれますよね。はい、アメリカ代表昨年のワールドカップを大いに任せたラナスよく守っています。ホイッスルが鳴っています。この位置でフリーキックに変わります。インテルボールです。ボールのそばにはソサ、背中が見えている5番はジャンルカ・フェスタです。さあソサが左にボールを出していきました。フォントランが左足でボールを中に放り込んでいく。デルベッキオのヘディングですがゴールラインを割ってしまいます。今日はオランダ代表の合宿のためベルカンプ、ヨンク2人のオランダ人は出場していません。
ヘッドの競り合いです。ボールはパドバ、3番のガブリエリがずっと上がっていく。さあうまくスルーパス通った。オフサイドはない。左足シュートの正面、ガブリエリのシュート。いやー素晴らしい上がりですね。外側からというよりも、中のところ強引に上がってきましたね、今のもね。3番の左サイドの選手です、ガブリエリ。早野さん、このパドバというチームは2番のバッレーリ、それから3番のガブリエリ、両サイドの選手が非常によく上がっていきますね。上がりますね。このゴールまで持っていく力もあるみたいですね、今の見てみると。はい、今のガブリエリは今シーズン2得点、第6節のミラン、それから第33節のジェノア戦、2つの試合でゴールを挙げています。そういえばこの第6節のミラン戦は勝ったんですよね、パドバはね。そうなんですよ。ビッグチームによく勝ちますよね。さあそのまたガブリエリがいいボールを中に上げていきました。クロス、こぼれ球、パドバが拾います。センタリングはダメです。しかしまだちょっと地域は下がっていますが、パドバがボールを支配しています。右サイドから今度は前に上がっていこうというところ、1人またオーバーラップしてぐーっと前に上がっていきました。ヌンツィアタだったでしょうか。中央からパドバ、右サイドにボールを出していく。さあ強いボール、シュート、枠には行きませんが積極果敢なパドバの攻め。そうですね、フィニッシュの形、真ん中でキープしてさばいて、ここですよね、右サイドにさばいてゴール前に詰めていくという形ですからね。はい、バンレーリですね、2番のバンレーリ、ダビド・バンレーリ。しかし本当に両サイドが、そうですね、シュート放ったのが両サイドの選手ですね、ガブリエリとバンレーリですからね、ボールはパドバのキーパーボナユーティのところまで来ています。今シュートを放ちましたパドバのバンレイリ、この人は昨シーズンはパルマで20試合に出場、1ゴールをゲットしています。ホイッスルが鳴っています。オッタビオ・ビアンキ監督、86年87年のシーズンにナポリにスクデットをもたらしています。そして昨シーズンはナポリのフロントに入っていたビアンキ監督、今シーズンインテルを率いて、インテルは現在6位です。パドバのスローインと変わります。縦に長いスローインでした。ハーフウェイライン付近です。さあまた右サイドの選手がずっと上がっていく。パドバがボールをキープ、右サイドタッチライン沿い、前線にボールを送りますがタッチを割りました。パドバボールです。インテルの選手ベルゴミに当たってタッチを割ったようです。キャプテンのジュゼッペ・ベルゴミ、前半の10分を回りました。さて早野さん、前半の10分を回ったわけなんですが、ここまで、立ち上がりの両チームの印象はいかがですか。パドバの方ですよね、引き分けでもいいんですけども、そういったところ、そういう感じで守ってカウンターということじゃないようなイメージですね、ここまでね。かなり積極的ですよね。特に両サイドのフルバックも攻めに転じてますしね、こうしないとなかなか引き分けでもいいという消極的策だと逆に先制点を取られることありますんでね。さあパドバの選手倒されました。マニエーロです。今シーズンは8ゴール、通算12のゴールをゲットしています。最近では31節のレジアーナ戦で2ゴールをゲットしましたフィリッポ・マニエーロ、1972年の9月11日生まれ、まだ22歳という選手です。185センチ、長身のフォワードです。ボールをわざとタッチラインの外に出して治療のためにプレーを切っていたので、またインテルボールに戻しました。左サイドからの攻めになります。さあタッチライン沿い、大きく地域を稼ぎました。中央にはソサとデルベッキオ、しかしクリアしました。またインテルがボールを奪っている。これはホイッスルです。あるいはカードが、イエローカードが出されました。7番のヌンツィアータでしょうか、もらったのは。足をすくいました。インテルの方も相手ゾーンの高いところのプレスが厳しいですよね、その取ったボールで攻撃に入っていくということで、その逆に取られてますんで、パドバの方もなかなかファウルをしないと止められないという形でしょうね。
やはり7番のヌンツィアータでした。イエローカードをもらっています。ゴール前にボールが入っていく、ファーサイド頭で落とそうというところですがダメ。しかしこのボール拾いました。7番のオルランディーニ、逆サイドまたファーサイド頭で落とした。これをクリア。さあ逆に速い攻めに転じたいパドバ。10番のロンギ、ベルゴミのボールです。今日はインテルの、ホームでのゲーム、そしてインテルもウェファーカップ出場権がかかった大事な試合なんですが、ここまではなかなかインテルらしいといいますか、自分たちのサッカーができていないようですね。そうですね、なかなかで、しかしですね、さあ今ボールがまたクリアされます。はい、立ち上がりの部分、前線でのプレッシャーも激しいですしね、そういった形からリズムを出そうということじゃないでしょうかね。はい、競り合いです。5番はフェスタです。さあ長い距離打っていったがキーパー落ち着いて処理しています。ベルカンプ4区2人のオランダ代表の選手が今日は出てないんですが、そのあたり影響出てますかね。4区のところで中盤でですね、しっかり絡んで、ベルカンプを使うというこのラインはあると思うんですけどもね、その辺はまだここでちょっとはっきりとは出てないですよね。しかしベルティもよく中盤で頑張ってますしね、ビアンキも前線で絡んでますんで、この辺からうまくつないでいこうという形じゃないでしょうか、インテルは。今日はベルティは4番、ビアンキは8番をつけてプレーしています。先ほど倒されたのはビアンキです。中央でベルティが一度後ろへ返してフォントラン、そしてビアンキ、アレッサンドロ・ビアンキです。右サイドオルランディーニ、ホイッスルが鳴っています。がっちりとした体格のオルランディーニ、ピエール・ルイージ・オルランディーニ、180センチ、75キロという、データなんですが、非常に体格のいい選手、胸板厚いですね。上半身が素晴らしいですね。1972年の10月9日生まれ、昨シーズンはアタランタでプレーしていました。今シーズンは3ゴールです。オルランディーニは今シーズン18節のトリノ戦、21節のフィオレンティーナ戦、そして30節のナポリ戦でゴールをゲットしています。そのオルランディーニとソサが蹴るようです。ルーベン・ソサ、ニアサイド右側の選手はいませんでした。後ろから打っていきました。タッチを割っています。マッシモ・パガニンでしょうか。ボールはボナユーティです。パドバのゴールキーパーです。まだ両チーム得点がありません。前半の15分を回ったところです。長いボール、滞空時間の長いボールが前線へ。しかし今コンテがヘッドで前に出しました。そしてホイッスルが鳴っています。パドバのボールです。ダラスが少し前に上がってきています。左サイド3番のガブリエーリ、さあ左足クロスを上げていきましたが、これはゴールラインを割ってしまいます。また積極的に前に上がっていきました3番のガブリエーリです。今度はインテルの攻撃、フォントラン、そしてつないでいます。ベルゴミから右サイドオルランディーニが下がって受けました。右サイドオルランディーニずっと上がっていく、センターリング、パドバボールです。パドバ10番のロンギから前に出されようというところです。一度後ろへ返してフランチェスケッティが右サイドへ出しましたが、これは受け手がいません。タッチを割ってしまいます。徐々にインテルの方のプレスによってですね、ミスが出始めましたね、パドバの方がね。ボールがつながりにくくなってきているのはやはりそのインテルのプレッシャーということですか。さあインテルボールを上げていく、クリアしました。しかしこのクリア小さい。ヘッドの競り合いからこぼれ球を拾ったのはインテル。オルランディーニ中央へ戻す、もう一回オルランディーニ、ボールは左サイドまで流れていきました。倒
倒されましたが、これはホイッスルはありません。サンシードのお客さんがどよめいています。さあ長い距離、このパスは通らず、なんとか戻ってカットしました。5番のフェスタがよく戻りました。典型的ですよね。フォントランがインターセプトというかカットされて、パスが2本ぐらいで相手ゴール前ですからね。さあコーナーキックです。両チームを通じて初のコーナーキックということになります。ちょっと心配そうなベンチです。キッカーは10番のロンギ、キャプテンです。ダミアーノ・ロンギ、170センチ、今シーズン5ゴールを決めています。左足、ニアサイド。さあこのボールは激しい体と体のぶつかり合い、4番のベルティの方がファウルを取られたようです。パドバボール、ボールのそばには7番のヌンツィアータ、そしてかなり入念な打ち合わせを行っています。まだだいぶゴールまでの距離はあります。パドバの方とすればこういうセットプレーを大事にしたいでしょうね。さあ直接狙ったった、キーパーよく防ぎました。パリューカよく防いだ。そしてクリア。今のはいいシュートでしたね。シュートも素晴らしかったが、パリューカも素晴らしかった。逆にインテルが攻めに転じたいところですが、なんとかパドバ逃れそうです。素晴らしいシュートでしたね。ちょっとボールの軌跡はわからないんですけど、左足でスライス気味に打ったんじゃないですかね、今。さあ上がっていこうというところ、これはまたファウルを取られましたインテル。倒されたのはガルデリージです。そうですね、逃げていくようなボールですよね。蹴ったのは3番のガブリエリでしたかね。強烈でしたね、今の。しかし本当に強烈でした。さあこの位置でのフェイキック、ララスが蹴るようです。いやロンギでした。ロンギが蹴りました。7番のヌンツィアータから右サイド、センタリングが上がってくる、ゴール前、ヘディングシュート決まってゴール。パドバが先制しました。喜びに沸きます。マニエーロのヘディングシュートが決まっています。いやしかし今のは完全にマークがずれてましたね。今シーズン9ゴール目、マニエーロ。前半の20分です。このボールはでも非常にいいボールですよね。素晴らしいヘディング。サンドレアーニ監督も大喜びです。さあ逆にインテルの逆襲。大きなクリアです。前半の20分、マニエーロのヘディングでパドバが1点を先制しています。右サイドからパドバ、いいボールがゴール前に入っていきます。必死に戻ります。インテル右サイドからの攻め、7番のオルランディーニ。しかしあれですね、インテルがペースをつかみかけて、フォントランの取られたボールからですよね。パドバに波がガラッと変わってしまいましたね。さあボール、これはララスのヘディング。必死に走りますパドバ。ロンギが自分のボールだというように手を挙げましたが、判定はインテルボールです。フェスタのスローイン、ボールを渡しました。入れたのはビアンキです。ホイッスル、これはファールがありました。倒された8番のビアンキ。セリエ A 残留をかけたパドバが1点をリード。さあ
インテルこの位置でのフリーキックです。ルーベン・ソサが蹴ります。ソサも強烈な破壊力のある左足を持っています。ニアサイドヘッドでクリアしました。そして7番のオルランディーニ、インテルがドリブルで右サイド、ビアンキ倒されました。ホイッスルはない。タッチを割っている7番のヌンツィアートの激しいプレーでした。そしてマシモパガニンですね。マシモパガニンでしたね。上がってきたのが、6番のマシモパガニン、182センチのディフェンダーです。タッチは割っていません。コンテです。そしてベルゴミ、ボールをまたカットされました。フォントラン、パドバが頭でつなぎます。パドバの選手が倒れています。ちょっとフォントランがミスが目立ちますね。ちょっと不用意にパスを出してカットされるというシーンが、イージーミスなんですよね。さあパドバ3番のガブリエリがスルーパス前に出していく。もう1回戻されますが、ガブリエリ後ろ向きに追っかける形になりました。パドバのボールです。ハーフウェイラインを越えてタッチライン沿い、タッチを割っています。ボールはインテル、キャプテンのベルゴミ。さて早野さん、インテルもウェファーカップの出場がかかっています。ところがホームで1点ビハインドという形になってしまいました。もうこれはもう攻めに行かなきゃいけないですけどもね、逆にこの状況を見ると、パドバの速攻が当てはまるような状況なんですよね。ですからうかつに、さあクロスボール深く入っていきましたが、胸でキーパーに返しました。うかつにこう攻めばかりに行くと2点目という形で取られますんでね、ここをベンチがどういうふうな形で指示を出すかですね。攻めなければいけないことは間違いないですね。さあインテル、ボールはカットされましたが、またこのこぼれ球をベルゴミが拾ってもう1回インテル。さあフォントラン左足で前に出していく。ゴールラインを割ってしまいます。ちょっと頭の痛いオッタビオ・ビアンキ監督です。頭痛そうですね。インテルはこのストーブリーグのちょっと主役といった感じで早くも新聞をいろいろ賑わしているんですが、そうですね、昨日6月3日付のガゼッタによりますと、さあ深く攻め込んでいきます。ちょっとララスともみ合いになっている。ホイッスル、右サイドでデルベッキオとララスがちょっともみ合いになりました。昨日付のガゼッタ・デロ・スポルトによりますと、イングランド代表マンチェスター・ユナイテッドのミッドフィールダーポール・インスのインテルのへの移籍が決定的というふうに報じられております。移籍金はおよそ7億ポンド、10億800万円ということです。でそれ以外にもアルゼンチン代表のフォワードランベール、それからフルバックのザネッティが獲得ほぼ決定ということです。それ以外にもロベルト・バッジョをかなり本気で取りにいってるという話も伝わってますしね。そうですね。さあ相手陣内入っていきました。フォントラン折り返す、ゴール前ヘディング、もう一回オランディーニのシュート、ピンチ逃れました。ロンギがクリアです。今いい形になりましたね。今いい形ですね。外側からの攻めなんですよね。やはり右サイドオランディーニ、左サイド今フォントランだったと思うんですけどね、上げたのは。そういった形でやっぱポイントを作っていかないと、パドバセンターのところは非常に固く固めてますんでね。さあボールを追っていきます。2番のバンレーリー、フィールド外でそういった新しい選手の獲得とか出ると、さあまたチャンスを迎えているインテル、ゴールラインを割っています。ララス体を張っていきました。デルベッキオが飛び込みましたが、ララスが体を張っていきました。ララスがよくついてますね、センターのところは。デルベッキオが行きますがダメです。
直接的に関係はしなかったですけども、その寄せてプレッシャーをかけるといったところでデルベッキオのシュートを簡単にしなかったですね、今のね。まあちょっとお話が途中になりましたけれども、フィールド外で非常に花が咲いてますんでね、中でやってる選手というのは、気にしてはないでしょうけどもね、気になるとは思いますよね。そういうビッグネームが来ると自分のポジションを当然脅かされるわけですからね。そうですよね。さあ長いボールが左サイドへ前線入っていきました。ゴール前にはソサとそれからデルベッキオ、ボールを奪いました。しかしもう一回インテルボールになっている。スルーパスが入っていく。ソサ後ろへ戻しました。ファウルがあったようです。ハンドでしたかね、ちょっと確認できませんでしたが、インテルボールです。1人インテルの選手しゃがみ込んでいますが、靴の紐をシューズの紐を結んでいるようです。オルランディーニとソサ、ロンギが何かコッリーナさんに言っています。壁の枚数の確認じゃないでしょうかね。やはり関節のようですね。コッリーナさん手を挙げています。さあインテルどういう直接狙ったホイッスル、イエローカードが出ましたね。早く出過ぎたということじゃないですか。はい、ゾラットに対して出たんでしょうか。イエローカードが提示されています。4番のフランチェスケッティです。4番のフランチェスケッティに対してカードが出されました。こういったセットプレーで先ほどパドバの方がリズムをつかみましたよね。インテルもこういった形でリズムを呼び込みたいところだと思いますよ。はい、さあもう一度強烈な右足、壁に当たりました。さあそしてこのボール二次攻撃、大きなクリアになっています。さあキーパーのパリューカ、ジャンルカ・パリューカ188センチ。そしてインテル右サイドからの攻めということになりました。マシオ・パガニンがボールを前線に供給する。デルベッキオクリアしました。パドバ、倒されたロンギ、ホイッスル鳴っています。ホイッスル鳴っています。キャプテンのロンギが倒されました。とりあえずピンチは逃れましたパドバです。まもなく前半の30分になろうとしています。今前半の30分を回りました。ストーブリーグを賑わしているという話がありましたけれども、そのためには財政を潤さなくてはならない。そのためにはウェファーに絶対出なきゃいけないわけですよね。しかしここまでちょっとこの試合苦しい展開になっていますインテル。さあ左足でゴール前に入っていったソサがいるが、キーパーボナユーティがキャッチしています。ボールはインテルかパドバか。インテルボールです。ちょっと後ろから抱えてしまった感じがありました。フォントランに対してのファウルがありました。オルランディーニ前線にボールを送ります。ちょっとソサが受けることができません。しかしこれは最後パドバーの選手に当たって外に出たかも分かりません。やはりパドバボールです。3番のガブリエリがボールを入れていきます。ロンギのバックヘッドですが奪った。そしてララスがうまくカット。ロンギ、そしてララス、もう一回ララス。ベルゴミがちょっと後ろ向きに追っかける形になりました。ベルゴミどうする。3番の若いコンテ、ミルコ・コンテ、1974年の8月12日生まれ、181センチの選手です。そしてオルランディーニ、細かいパスを通していますが、デルベッキオ前にソサがいる。左サイドで出そうというところですがダメです。通りません。
ここから早いんじゃないですか、攻撃が。ホイッスル、コンテがファウルを犯しました。コルリーナさんがホイッスルを吹いています。現在1対0、パドバが前半20分マニエロのヘディングシュートで1点をリードしています。フランチェスケッティ、小さく左サイドへ出しました。3番のガブリエリ、右足でプレー。そしてガブリエリはまたすごい勢いで前に上がっていきました。10番のロンギ、さあ左サイドからの攻めになっています。ガブリエリ倒されました。ここはホイッスルないがまだパドバのボールになっている。左サイドゾラットか、後ろへ下げられてロンギ、タッチの外へボールを出しました。ララスが相手を倒しています。倒されたのはデルベッキオ。今日はかなりデルベッキオとララスがやり合ってますね。そうですね、先ほどはペナルティーの付近でですね、組み合ってましたからね。さあタッチを割っています。いやゴールラインを割っています。コーナーキックインテル、蹴るのはオルランディーニです。ファーサイドヘディング、ポストの左です。フォントランでしたが、そうですね、いい形であったかに見えましたが枠にはいきません。タイミングとしては合ってたと思うんですよね。その当たるところがちょっとずれたという形で、そうですね、頭へこう抱え込んだのは8番のビアンキです。ほっとしたのはサンドレアーニ監督。パドバ、長いボールが前線に送られる。しかしクリアです。ガルルイーズが一旦後ろに返しました。そして長いボールを前線に送ろうというところですが、長いホイッスル。1対0、パドバが1点をリード。右サイドからパドバの攻めです。7番のヌンツィアタが一度後ろへ返して、そして後ろから長いボールが前線に送られます。コンテのヘディング、そして素早くワンタッチワンタッチで前に出していこうというインテルなんですが、ボールは早くもパドバ、ロンギ、このパスは通りません。ベルゴミ、センターサークル中央やや左か、ボールを前に出していく。スルーパス通らず、ララスがうまくカットしました。コンテのヘディング、しかしこのボールはパドバ、後ろへ返しました。ずーっと後ろへボールがずり下がっています。さあオランディーニ、ボールを奪った、どうする。オランディーニドリブルシュート、体を張って止めました。ディフェンス、このボールはなんとかヌンツィアタが処理しそうです。ああいったところですよね。デルベッキオの非常にいいプレスですよね。ファーチェックからのボールですからね。オランディーニがシュートのタイミングがちょっと遅れましたね。さあインテル、もう一回いい形を作りたいところ。なかなかシュートまでは至りません。場内からはブーイング。ふわっとしたボールがゴール前に入っていくがヘディングでクリア。しかしこのボールまたインテル、ホイッスル、足を大きく振り上げてしまいましたオルランディーニですが、いやパドバにファウルですか。パドバにファウルがあったようです。これはいいところですよ。ゴールほぼ正面、はい、距離もいい距離ですね。そうですね。前半の36分です。ちょっとソサがここまで画面に出てきてないんで、ここら辺でちょっと仕事してほしいですね。ソサの左足がちょうど生きるような感じの位置、距離ですね。一番いいところじゃないですか。ボールのすぐ横に7番のオルランディーニ、そしてボールから2メートルほど後ろには11番のソサ。今シーズン8ゴール、目立った活躍は少ないんですが、それでもチーム一番の得点を挙げていますソサ。同点に追いつく絶好のチャンスですインテル。さすがの左足、キーパー正面、そしてシュート、抑えたがビアンキがハンドを取られたんじゃないですか。8番のビアンキがハンドを取られたようです。ついてないですね、これは。
ソサの強烈なシュートはキーパーの正面に行きます。こぼれたボールをハンドですね。ハンドですね。右手の肘の内側あたりに当たってますね。レフェリーの目の前でしたね。さあしかしまたインテルが相手陣内に深く入っている。ソサ左足で中央に流し込んでいきましたがダメ。しかしこのクリアは小さい。そしてゴールラインを割ってしまいます。さあインテルのコーナーキックです。今度はソサが蹴ります。先ほどはオルランディーニでしたが今度はソサが蹴ります。ボナユーティが大きな口を開けて大きな声を出しています。インテルが同点のチャンス。ファーサイド頭で折り返す。ゴールラインを割っています。ちらっと時計を確認しましたオッタビオ・ビアンキ監督。現在37分から38分になろうというところです。前半です。1対0。パドバが前半20分マニエロの見事なヘディングシュートが決まって1点をリード。非常に滞空時間の長い、そして球足の長いボールが相手陣内深く入っています。パドバの攻め。しかしここはパドバ一度後ろへ返してゆっくり立て直します。8番のゾラットから右サイドドリブルで上がっていこうというところ、スライディングタックル、これはファールを取られました。倒されたのは2番のバンレーリです。開始早々に1つシュートがありました2番のバンレーリ。フリーキック。バンレーリは前に上がっていきます。ヌンチアタが蹴りました。キーパーがダイレクトキャッチです。パリューカ。一瞬の静寂が訪れていますサンシーロスタジアムスタディオ・ジュゼッペ・メアッツァ。ボールはララスから、そしてパドバのボールになっている。左サイドまた突進を見せるガブリエーリです。さあオープンスペースにボールをうまく出していった。流し込んでいったガルデリーズか。ガブリエーリが外に開いている。ボールは後ろに返されました。ふわっとしたボール右サイド。オフサイドはない。バンレーリ折り返したゴール前。ヘッドでなんとかクリアです。ピンチは逃れました。しかしパドバの攻撃というのはちょっと怖いですね。やっぱりね。非常にいいですよね。両サイド非常に絡んで、センターのガルデリージがキープをした後でも2番3番ですね、バンレーリガブリエリっていうのが絡んでますね。長いパスが通っているデルベッキオ。ペナルティーエリアの中左足シュート。キーパーをついて処理しました。デルベッキオです。今は流し込んだのではなくシュートですね。はい。さあインテルのボールです。前半の40分を回りました。7番のオルランディーニサイドを左に変えようというところです。ベルゴミが左に流れていきました。そしてフォントランスルーパス。赤いユニフォームがいっぱい戻っています。後ろへ下げて、そして左足でフォントランゴール前に行く。ヘディングつないだ。オルランディーニのボレーでしたがダメ。もう1回セリエ。オルランディーニとそしてガブリエーリ。パドバピンチを逃れました。逆にこれを攻めに転じたいところですが、戻っているボールを奪っているのはフェスタです。そしてフォントラン中央からビアンキ、そして右サイドコンテです。そしてビアンキから左サイドまでボールが行きました。フォントランから前へ。デルベッキボールを受けることができません。フォントラン頑張る。そしてビアンキもフォローです。バンレーリがファウルを取られました。フォントランを倒してしまいました。さあインテルこのセットプレーを大事にしたい。41分をすでに回っています。前半1点ビハインドのインテル。ウェファーカップ出場非常に微妙になっています。なんとか今日の試合は勝ちたいところ。ゴール前にボールが入っていく。キーパーが取りました。1対0。パドバが1点をリードしています。コンテのヘディングから今度はボールはパドバか。いや拾ったのはベルゴミです。
左サイドまで持っていきました。フォントランから折り返されて、そしてもう1回フォントラン。さあ前線に長いボールが供給される。走り込んでいくデルベッキオ。ララスのヘディング、クリア小さい。しかしなんとかバンレーリが処理しそうだ。いや、このボールはベルティが奪って、ベルティです。おっとダメだ。ベルゴミがあそこまで上がってたんですけどね。そうなんですよね。今のは相手のミスですからね、はい、なんとかシュートまで持っていきたかったんでしょうね。パドバにオフサイドがあったようです。素早くリスタートされて、ボールはオルランディーニ。クロスを上げていくデルベッキオの頭。シュートを打てる選手はいません。ボールはパドバのロンギー。おっとコリーナさんに当たってしまいました。しかし事なきを得ています。大きなクリアリングキックになりました。しかしパドバの最終ラインは非常に集中して人をよく掴んでますよね。はい、ですからフリーでヘディング、そういったことをさせませんよね。必ずデルベッキオなりがヘディングに行っても1人ついてますからね。はい、さあ長い距離打っていった。ポストの左、ポストの左。まだかなり距離がありましたが、マシモ・パガニン打っていきました。ああいったことは必要だと思いますよね。はい、バクレーンがペナルティーの中できっちりつこうとしてますんでね、その前に打っていくと。しかしポストの左です。ビアンキ監督、なかなか今日は笑顔が見られません。ベテランのビアンキさんです。86、87シーズンにはナポリにスクダット、そして91、92シーズンはローマを5位にした監督さんです。フォントランがボールを蹴ります。インテル、そして右サイドのオルランディーニのところまでボールが来ました。前に上がっていこうというところですが、相手の選手ガブリエリに当たってタッチを割っています。スローイン、1人前で選手が倒れていますが、さあボールがふわっと入っていく。倒れていたのはデルベッキオですが、起き上がってプレーに参加しています。ロンギがグラウンダーで横に出していきました。そしてパドバのボールになっている。右サイドバンレーリ、長いボールが前線へずーっと走っていくガルデリージカ。マニエロです。ボールをここでキープする。相手の選手に当たって外に出そうといったところだったんですが、最後また自分に当たってしまいましたね。さあなんとか前半も時間ないですからね、このまま終わりたいという表れじゃないでしょうかね。はい、さあララス、これは相手を倒したかな。デルベッキオが倒されています。まもなく前半の45分になります。本当に今日はデルベッキオとララスが絡むシーンが見られます。先ほどプレーと関係ないところでデルベッキオが倒れていたんですが、それもララスとちょっと接触があったようでしたからね。もう今日はセンターでララスがデルベッキオを見るケースが多いんじゃないでしょうかね。はい、さあボナーユーティが細かく指示を与えています。ボールのそばにはルーベン・ソサ。すでに手元の時計では前半45分を回ってロスタイムに入っています。オルランディーニがいます。そしてソサがいます。なんとか同点にして折り返したいインテル。さあソサの左足、ポイントをずらしておっと離した。そしてボールはパドバがクリアか。いやまだインテルチャンスは続いている。ダラスのヘディング、なんとかパドバがピンチを逃れたようです。やはり今もソサの左足打って狙ってはいけませんでしたかね。いけませんでしたね今のは。しかしパドバのセンターを跳ね返す力を持ってますね。はい、高さもありますし、それからなんていうんでしょう、ポジションがいいっていうことなんでしょうかね。入ってくるものをよく見てるということでしょうね。すでに46分を回っています。1対0、パドバが1点をリード。前半20分、マニエロのヘディングでした。もうほとんど前半は残り時間がなくなっています。インテルがボールを奪っています。さあインテルとしては何としても同点で折り返したいところなんですが、長いボール。さあこのボール奪った、チャンスです。ペナルティーエリアの中、ソサ折り返す。ゴール前走り込んでいったベルティ、しかしダメ。いい感じでベルティ入っていきましたかね。ちょっとスピードが上がりすぎてましたかね。タイミングとしてはぴったりだったんですけどね。最高に見えましたけどね。さあオルランディーニがゴール前に流し込んでいく。さあ選手倒されたが PK はない。
ベルゴミが何か言っていますが、ペナルティーエリアの中で1人インテルの選手倒されましたが PK はありませんでした。47分を回ったところで前半終了のホイッスルが先ほど鳴っていたようですね。その前半終了のホイッスルに対してベルゴミあたりが何か非常に激しい調子で言っていたんですが、前半終了1対0、パドバが前半20分マニエロのヘディングで上げた1点を前半は守りきって折り返しています。まだ両チームの11はピッチに姿を現しておりません。1対0、前半20分パドバが1点を先制しました。マニエールのヘディング、ダイビングヘッドと言っていい素晴らしい迫力のあるヘディングシュートでしたね。そうですね、絵に描いたようなシュートでしたね。はい、今日の試合の解説はおなじみ横浜マリノスの早野博さんですが、今両チームの11がフィールドに姿を現しました。この度早野さんは監督に就任したと、監督代行ということなんですけれども、今日のような試合監督の立場からご覧になるとどういう気持ちですか。それぞれインテルの監督、パドバの監督になったとして考えていただきたいんですけれども。なったばかりなんでよくはあれですけども、絵に出てるビアンキ監督の方の表情を見てみれば非常によくわかるんじゃないでしょうかね。イライラしてるんじゃないですか。ウェアカップにはぜひ出ておきたいだろうし、そうかといって簡単に勝たせてもらえないし、ゲーム内容はペースは掴んでるけども、ゴールが割れないと、この辺の苛立ちというのは非常に強いものあるんじゃないでしょうか。さあこちらパリューカです。インテルが1点を追っての後半ということになります。この両チームは17節に対戦しているんですが、その時も1対0でパドバが勝ってるんですね。この時は途中出場のローザが1点の貴重なゴールを挙げています。さあインテルですけどもデランノが出場するようですね。15番のデランノが入るようです。サイドが変わりました。赤いユニフォームのパドバが左にエンドを取っています。パドバのキックオフで後半が今始まりました。パドバの方は交代選手ないようです。ボールを落としたのはベルゴミです。ボールを入れるのはフォントラン、ボールを蹴るのはフォントランです。ベルゴミ前にボールを出します。ロンギの激しいプレー、そしてボールは右サイドへ。マッシモ・パガニンに代わってデランノが入っています。さあコンテからデルベッキュは通らずタッチラインを割ってしまいます。インテルがマッシモ・パガニンに変えてデランノを入れてきましたが、これはどういう狙いでしょうね。点を取りに行かなきゃいけない部分もありますからね。パガニンの場合はディフェンシブな選手なんで、そこから底上げをしていくという部分で、選手を変えたと思いますね。それと同時に私自身の考えであれば、ベルティの動きですよね、ここをもう少し規制した方がいいと思いますね。攻撃的にやるのか、やや今日は中途半端ということですか。そうですね。さあデンランドからボールが前に送られる。オルランディーニが突進していく。倒されましたがホイッスルはない。さあ右サイドボールマニエロ、タッチラインいっぱいのところです。11番のマニエロ後ろへ返しました。7番のヌンツィアータ左サイドにボールを流します。これはちょっとミスキックになってしまいました。7番のオルランディーニのスローインです。中央付近
さあインテルが細かくパスを交換していきます。シュート、ララスに当たっている7番のオルランディーニ、右サイドからボールを中央に入れていくヘディング。このボールを拾いましたデンランノ。サイドを変えて左サイドへ通そうというところですがダメ。もう一回シュート、さあこぼれていったフォントランのシュート、フォントランのシュートはダメ。キーパーよく防ぎました。ボナユーティよく防ぎましたね今のも。今はディフェンダーに当たって一番いいところにこぼれたと思うんですけどもね、飛び出すタイミングは非常に良かったですね。オフサイドギリギリではありましたけどね。さあ長いボールが前線に供給される。フォントランです。ゴールライン割っていない。あっとちょっとボールが足につきません。惜しいチャンスを逸したインテルです。コンテ、そしてベルティがフォントランがいます。ずーっと戻っていくガブリエリ、右手を上げたデルベッキオ。インテルボールです。インテル通算3本目のコーナーキックです。オルランディーニ、ゴールほぼ正面。ラースのバックヘッドですがクリア小さい。ソサの右足、オルランディーニは通らずヘッドでクリアされました。デンランノがずっと走っていきます。インテルボールのスローインに変わります。デンランノ素早くリスタート。デンランノ、そして右サイドからゴール前にボールが入っていく。ゴールラインを割ってまたコーナーキックです。後半の立ち上がりはインテルが非常に気持ちが入ってますね。はい、さあソサ、インテル後半2本目、通算4本目のコーナーキック。ファーサイドヘディング、キーパー正面。今一つ力がありませんでした。フォントランでしたかね。そうですね、今フォントランですね。コンテ、そしてベルゴミです。デンランドからビアンキ、そしてオルランディーニ、もう一回ビアンキ。ビアンキどうする、左足ゴール前に入れていく。デルベッキオダメ。さあオルランディーニが突進する。オルランディーニ左足で折り返すが相手ディフェンスに当たっている。ビアンキ、ソサがいる。デルベッキオ、ソサがタッチライン沿いです。ロンギ、10番のロンギです。ブーイングが湧き上がっています。しかし最後のところが合わないんですねインテルはね。そのビアンキも前半からよくボール絡んで最終ゾーンに入っていくんですけどもね、先ほども右サイドベルティへのパス、それから最後ソサに打たそうとしたと思うんですけどもね、そのボールをカットされてしまいましたね。さあデンランノ、右サイド、デンランノ左サイドへは通らず、ボールを奪ってずっと上がっているのはバンレーリです。さあ右サイドから11番のマニエロ、折り返すシュート、シュートだ。そして今度はバンレーリ、シュート、よく防ぎましたディフェンス、よく守りました。いやしかしこれは本当のパターンになりましたね。自軍ゴール前からバンレーリがずっと持ち上がったんですよね、今ね。フランチェスケッティのスライディングタックルです。デンランノ、そしてフォントラン、もう一回デンランノ、さあインテルチャンスを迎えそう。入り込んでいくフォントランです。パドはクリア、しかしこのボールを拾ったのはデンランノ。流し込んでいくボール、ララスのヘディング、胸で落として
右サイドから攻め上がっていこうというところです。ビアンキ、デルベッキオ、ヘディング、オランディーニ、クリアです。もう一回攻めていくデルランノ、左サイドソサ倒された。ホイッスルはありません。1対0、パドバが1点をリードしています。どうしてもシュートの形になりませんね。やらせてもらえませんね、インテルは。それだけパドバのやはり中央を中心にした守りがいいということですか。そうですね、中に入れさせませんね。クロスボールで入れればララスが跳ね返すし、セカンドアクションのボールについても非常に反応が早いですからね、先にボールに触ってしまいますからね。さあコンテ、デッランノ、グラウンダーで前に出していく。パドバのボールになっています。デッランノがボールをもらう。そして右サイド、ゆっくりとした攻め、オランディーニ、ふわっとボールを中に入れていく。ララスがよく飛び出しました。パドバボールになっています。パドバ、さあ逆にパドバのカウンターです。両サイドバックがすごい勢いで上がっていく。左からガブリエリ、そして右からバンレーリ、タッチを割りました。いやしかし今のガブリエリボール出ませんでしたけどもね、40メートルぐらい全力ダッシュしてましたね。すごいスピードでしたよね。さあデランノのゆっくりとしたドリブルです。そしてフォントラン、デランノです。ボールは右に行きます。ビアンキからオランディーニ、そしてオランディーニが前線へボールを送る。ヘッドでクリアしました。ロンギ、競争になりました。倒されました。今もまた左サイドがすごい勢いで上がっていこうというところだったんですけどね。倒れているのはガブリエーリです。ちょっと右の膝を打ったようです。前半に比べますとベルティが少し前でプレーしていますかね。ベルティ、それからフォントラン、この辺が非常に前線でプレーしてますよね。さあコッポラが入るようです。ロンギに変えるんですね。キャプテンのロンギに変えてコッポラが入ります。コッポラというのはディフェンスの選手です。172センチ、1965年の5月24日生まれ、30歳になったばかりです。今シーズンは1ゴール第9節のブレシア戦で決めています。中盤の選手に変えて、本来ディフェンスの選手を入れました。ロンギここまで見ていると、ゲームメイクという部分じゃないでしょうけどもね、そのボールをさばくような担当をしてたと思うんですけども、もう一度守備固めじゃないですけども、そこのセンターの部分でしっかりと固めていこうというような意図じゃないでしょうか。さあ後半の10分を回っています。パドバのフリーキック、ピエール・ルイジ・コリーナさん、ホイッスルが鳴りました。さあパドバ、ボールを後ろへ戻してゆっくり攻めます。右サイド、ムンチアータ、一度後ろへ下げます。ハーフウェイライン付近、5番はクイッキです。クイッキのドリブル、がっちりとした体力のクイッキがずっと上がっていく。左シュート、右のポストの右です。非常にがっちりとした体格のクイッキです。こういったところなんですよね。今パドバの方はああいう形、シュートで終わりますよね。インテルの方はなんか欲求不満が止まるような攻めですね。さあボールタッチはあってインテルボールです。前半からの続きですね。今日はもうしょうがないですね。しょうがないですね、これは。に関してはね、デルベッキオに関しては。現在1点をパドバがリードしています。マニエロが走り込んでいきます。フェスタがクリア。
ベルゴミ、そしてインテルが左サイドから攻め上がっていこうというところです。フォントランからデッランドにボールが出て、デッランドがボールを奪われてしまう。しかしここでまたボールを奪い返しましたインテル。イアンキからベルティですね。ここシュートまで行きたいんですよね。ララスです。さあここはインテルボールを奪えるか。8番はゾラットです。パドバ、ホイッスル、パドバボールです。悔しがりました3番のコンテ。3人対1人でしたがファウルを取られたようです。ボールはパドバ、長いボール、ゴール前入っていきます。バックパス、キーパー手は使えません。パリューカ、左足、長いボールを蹴っていきます。頭で右に持っていきましたパドバ。さあ2番のバッレーリ、インテルの選手に当たってタッチラインを割っています。バッレーリのスローイン、おっとマニエロでしょうか、倒れていますが顔面を押さえています。プレーは続行しています。中央でデッランノ、左サイドでフォントランです。さあタッチの外へボールを蹴り出しました。ここで一度プレーを切ります。マニエロが依然として倒れています。顔面を押さえています。マニエロは今シーズン13ゴール、いや今シーズン9ゴール、通算で13ゴールです。フェスタの左手が入りましたかね。回転するとき手が広がってましてね、それがちょうど顔面に当たったみたいですね。ボールを相手に返します。さあキーパーのパリューカ、そしてベルゴミです。コンテ、ベルゴミ、グラウンドで左サイドフォントラン、前線へ送っていくデランノです。タッチ終わりましたがインテルボール、いやパドバボールです。5番のクイッキがスローに行きます。今のちょっと確認できませんでしたがモラッティ会長だったんでしょうかね。インテルはシーズン途中からモラッティさんが会長に就任いたしまして、その直後第20節から27節まで8試合負けがありませんでした。快進撃、新しい会長になったということ、それから故障選手がみんないい形ベストコンディションになったということ、非常にいい好調だったインテルですが、ここへ来て若干もたついています。さあデッランノのフリーキック、ファーサイドヘッドで折り返す、しかしダメ、ゴールラインを割ってしまいます。ルーベン・ソサ、175センチ、今シーズンは8ゴール、通算で84のゴールをゲットしています。今日はベルカンプと4区2人のオランダ代表はオランダ代表の合宿のためこの試合に参加していません。中でベルカンプなんですが、サンプドリアのフリットがイングランドプレミアリーグのチェルシーに移籍するということがすでに伝えられているんですけれども、自分もフリットが行くならばチェルシーに行きたいと、それからチェルシーの監督のことを気に入っているようでそういうことをベルカンプは言っているらしいですね。そうですか。さあどんなところが気に入ってるんですかねちょっとよくわからないんですけれども、富樫さんの情報ではそういうことのようですね。さあ右サイドずっと上がっていきます。2番のバッレーリー、目の前はベルゴミです。右足シュート、キーパーパリューカの正面です。このボールもう1回14番のコッポラからゴールラインを割ってしまいます。14番途中出場のコッポラです。
後半の17分を回りました。1対0、パドバが1点をリード。さあインテルがまた攻めに転じようというところです。左サイド激しい競り合いです。フランチェスケッティボールを奪いました。ちょっと危険な地帯でボールをキープしています。ここで大きなクリアリングキックになりました。パドバボールです。さあ速い攻めだ。左サイドがーっと上がっていく。14番のコップラ、戻るコンテ、なんとかコンテがボールを奪いました。そしてベルゴミからリスタートされました。デランノから左サイドフォントラン、ベルティが少しずつ前に上がっていきます。ボールはデランノ、早いですよね、パドバがこう引くのはですね。ビアンキから右サイドのオルランディーニ、そしてビアンキ自身が前に上がっていく。デランノもかなり前にいる。ボールがゴール前入っていく。デルベッキオの頭へは通らず、ララスのヘディング。さあもう一回インテルコンテ、フェスタから、そしてフォントラン、デランノ、ふわっとしたボールゴール前入っていく。さあデルベッキオ、なんとか頭でクリアしました。しかしこれはコーナーキックに変わります。そしてパドバが選手を変えるようです。フォンターナが用意していました。15番をつけましたガエターのフォンターナが11番のマニエロに変わります。やはり先ほどの顔面でしょうかね。ちょっと今ちょっと治療しましたね。膝をなんか押さえてたみたいですけどね。さあシュート、デランノ後ろへ下げます。長い距離、目の前にいたパドバの選手に当たりましたが、このボールまたコンテが攻め上がっていこうというところですが、タッチを割っています。マニエロに代わってフォンターナが入っています。フォンターナはミッドフィールダーです。1970年の2月生まれ、179センチの選手が入っています。さあソサのセンタリングがカットされましたが、このボールはデランノが拾っています。うまく相手をかわしてスルーパス通そうというところ、ダメ。さあ左サイドからフォントランです。ふわっとしたボール、遠いサイドに上がっていく。このボールもインテルが拾っています。前線へはボールを送られましたがダメ。さあオルランディーニシュート、弾いた、入ってゴール、同点。オルランディーニの同点シュート。時計は後半の19分から20分になろうというところ、1対1の同点に追いつきました。オルランディーニのゲット。その前にデルベッキオの胸かなんかのワンツーみたいな形になりましたけどね、いやいいタイミングで打ちましたね。オーナーユーティも反応したんですが、ボールこぼれていきました。やっとって感じですね、このボールは。モラッティ会長も大喜びです。キーパー反応しましたが、最後はサイドネットです。さあ同点になりました。とにかくインテルとしては何としても勝ちたいゲームです。一方のパドバ、さあセンタリング上げていく、走り込んでいきましたがこれはダメです。合いません。しかしインテルとしては同点で喜んでいたらいけないんですよね。いけないですよね。ただパドバの方もこれのまま終わればいいんですけども、勢いとしたらインテルにもう完全に傾いてますんでね、変に守ろうとするとまたこう追加点きますからね、その辺が難しいですね。さあ同点ゴールを決めたオルランディーニですが、ボール奪われています。左サイドパドバずっと上がっていく。途中出場のコッポラです。一度後ろへ返しました。サイドを変えてくるパドバ、右サイドはバンレーリか、2番のバンレーリ、ホイッスルです。ベルティがファウルを取られました。倒されたのはヌンツィアータです。1対1の同点。セリエ A 残留を願うパドバ、現在15位のジェノアとは勝ち点で3の差があります。引き分けでもセリエ A 残留が決まります。パドバが負けてジェノアが勝った場合のみ同点決勝、セリエ A 残留決定戦が行われます。しかし最終戦でそういう決まるっていうのも厳しいですね。
さあこれはつながっていきませんがパドバボールです。本当にきつい状況、厳しい状況に、この両チームはもちろんそうなんですが、数チームの選手たちがそういう状況に置かれているわけですからね。さあパドバタッチライン沿いうまく間を通しました。そしてバンレーリゴール前に上げていきます。反対サイドまで流れてしまいます。ゴール前に上がっていたのはコッポラでした。さあドリブルでずっと上がっていこうというところ、ちょっと後ろから行ったようにも見えましたがファウルは取られませんでした。オルランディーニが激しくガブリエリとやり合っています。インテルボールのスローインと変わります。ボールはデランノ、ゴール前に入ってくるペナルティーエリア左外です。折り返してフォントラン、ゴールラインを割っています。さあこれはゴールキックですね。1対1の同点、目の離せない展開になっています。フェスタ競り合って、そしてボールはインテルボールになっている。5番のフェスタ、グラウンダー左足で前に出しました。フォントなんですがボールを奪われてしまいました。奪ったのはバンレーリ。さあバンレーリのドリブル、うまくボールをカットしましたインテル。しかしここでまた奪い返しましたがホイッスルです。かなり荒っぽいシーンが目につくようになってきましたね。さあオルランディーニです。前線へボールを送る。しかしパドバボールになっている。中央途中から入ったフォンターナから、いいボール出ましたね。さあ左サイドシュート、枠の左です。ガブリエリですね。すごいですね。やはり左サイドのガブリエリ、戦前から2番のバレーリ、それから3番のガブリエリの両サイドは面白いというお話が出てたんですが、本当にそうですね。すごいですね、このバレーリとガブリエリは。しかしあそこしっかりシュートで終われば自分も帰る時間ありますんでね。そうですしね、そうですよね。ベンチのサンドレアーニ監督も拍手を送っていました。さあインテルフォントラン、中央でデッランノ、そしてオルランディーニ、うまくスルーパス通していったかに見えましたが繋がっていきません。ウェファーカップ出場を狙うインテル、そしてセリエ A 残留をかけたパドバの激しい試合、ここまで1対1の同点です。すでに今シーズンフォッジア、レジアーナ、ブレシア3チームのセリエ B 落ちが決定しています。セリエ B に落ちる残る1つの椅子をジェノアとパドバが譲り合う格好になっています。なおセリエ B なんですが、現在ピアチェンツァが勝ち点68で首位、セリエ A 返り咲きを決めています。そして残る3つの椅子をウディネーゼ、アタランタ、ビチェンツァ、サレルニターナ、この4チームが争っています。セリエ B は20チームで38節まで争われます。現在36節終了、あと2試合を残して残り3つの椅子を4チームが争っています。セリエ B です。さあリスタートしました。長い距離打っていこうというオルランディーニですがダメ、こぼれたところもう1回うまく攻撃を目の内に積んでいますパドバ。さあベルゴミ、対空時間の長いボールです。ヘッドの競り合い、パドバが勝ちました。後ろへ返したフォンターナ、左サイドからの攻めになります。ガブリエリか、また素晴らしい攻めを見せるのか。ずーっと左サイド上がってくる、センターリング、これはうまくカットされました。さあ4番のベルティです。そしてデッランノ、インテル、なんとかもう1点取って勝ってこの試合を終わりたい。オルランディーニが左サイドに来ています。ベルティから右サイドへ、ボールをうまく流し込んでいった。ペナルティーエリアの中、センターリングはダメ。ボールはパドバです。ララスのところを超えるようなボールが欲しいですね。はい、ララスがそれだけいい位置に入っているということなんでしょうか。そうですね。あとそこまで行くセンターに上げる部分についても楽に上げさせないようにしてますんでね。
パスも厳しいところで出させるとかですね。さあバンレーリ倒されましたがホイッスルはありません。インテルの選手も1人倒れています。さあデンランドがずっと上がっていく。デンランドがドリブルで自分で上がっていく。そしてここでボールを離して左サイドオランディーニです。オランディーニゴール正面に回り込んでいく。1人対4人というような形になりました。ちょっとやりすぎましたね。はい、ここでフェスタが相手の選手をちょっと足がつったんでしょうかね。そうみたいですね。倒れているのはパドバの選手です。バレリでしょうか。ちょっと顔もゼッケンも確認できないんですがバレリですね。右サイドは足つってしまいましたね。ガブリエリの方はまだまだいきそうな感じしますけどね。顔面を押さえています。現在1対1の同点です。後半の28分を手元の時計では回っています。サンドレアーニ監督、さあインテルが選手を変えるようですね。ベロネーゼが入ってきました。若い選手です。1976年の5月22日生まれ、19歳になったばかりです。フォントランを変えますか。攻撃的な選手を1人入れました。ボールを相手に返しましたソサです。さあこの若いアタッカーが入ったことでさらにこうフィニッシュが近づいてくるんでしょうか。インテル戻っていきます。ベルゴミキーパーに足で返しました。落ち着いて処理。パリューカボールはパドバです。14番のコッポラ、そして左足で大きく前に蹴っていきましたガブリエリです。キーパーのパリューカがスロー、右サイドからの攻めになります。インテルダラスがちょっと手を使ったように見えましたがホイッスルはありません。お客さんからは非難合々。ここでホイッスルが鳴っています。バンレーリですね。これが足を引きずりながらもピッチに戻ります。ソサララスのクリア。このボールを拾ったのは7番のオルランディーニ。左足で流し込んでいくデルベッキーが通りません。タッチを割ります。パリューカまで出てきましたよね。そうですね。パリューカがスローインです。そのパリューカの行為に対してこのタッチ完成ですね。やはり勝つんだというところをチーム全体に表しているんでお客さんもよく分かったんじゃないですか。さあインテルが攻め上がっています。しかしパドバのボールになってしまう。ちょっと危なかったですね。足を振り上げてしまいました。ベルティでしたか。パドバボールに変わります。ウェファーカップ出場の枠はイタリアには4つあります。トップのユベントスはチャンピオンズリーグに参加、そして2位のパルマはカップウィナーズカップに回ると予想されています。さあチャンスだチャンスだチャンスだ。シュート打っていった。ポストです。いや今のは素晴らしいシュートでした。コッポラ右のアウトサイドをかけてですね、もういいとこ飛んでたんですよね今。いや驚きました。パリューカもあれは動けませんよね。さあパドバコーナーキック後半初めて前後半通じて2つ目のコーナーキックということになります。インテルの方は5つ。ショートコーナーです。パドバペナルティーエリアの中に流し込んでいこうというところでしたがダメです。インテルの選手は本当肝を冷やしましたね今のは。タッチを割りました。これ先ほどのコッポラですね。これ外から戻ってくるような形でしたね。ボールに回転がかかってないんですけどもね、今のは。さあインテルが相手陣内深く攻め上がっています。倒されました。倒されたのはデルベッキオです。
イエローカードが出ています。さあまた相手陣内深く入ってインテルのフリーキック、ガブリエリに対して警告です。イエローカード。ウェファーカップ出場、すでにラツィオ、ミラン、ローマ3チームが決めています。残る1つの椅子を当面インテルとカリャリが争っています。この両チームが敗れますとナポリ、サンプドリア、フィオレンティーナにも可能性が出てきます。ですから何としても今日勝ちたいインテルなんですが、ここまで1対1の同点です。さあルーベン・ソサが蹴ります。後半の間もなく33分になろうというところ、ゆっくりと左足ゴール前に入れてった。ヘッドでクリア。このクリア小さいゴール前、キーパーパンチング、ボナユーティ。さあこのボールを拾ったのはオルランディーニ。タッチ終わりました。そしてパドバボール。ソサはフリーキックのやり方をちょっと変えましたね。前半の角度はニアサイドに蹴ってたんですけどもね、今はフォアサイドに蹴りましたね。さあこのボール拾いましたインテルです。ホイッスル、倒されましたデッランノ。さあここでフリーキックです。右サイドボレーでゴール前に入れていく。ヘッドは合わない。ホイッスルです。フランチェスケッティがファウルを取られたようです。ゴール正面でのフリーキック。これは本当真正面ですね。ビッグチャンスですね。後半の34分を回ったところです。ゴールほぼ正面。ビッグチャンスが巡ってきました。どよめきが湧き上がっていますサンシーロ。キーパーのボナユーティ。ソサが蹴るとは思うんですけどもね、ゴールの中にウェアカップのチケットが転がってるんですよ。と思うんじゃないですか。ソサ、デッランノ、それからオルランディーニといったところがボールのそばにいます。デルベッキオは壁のところにいます。さあそのゴールの中に落ちているウェファーカップの出場の切符を拾い出すことが、すくい上げることができるのか。ソサ、細かい指示を与えています。ホイッスルが鳴りました。さあオルランディーニが打っていった。オルランディーニが打っていきました。ポストのわずかに左。いや意表をついたというかですね、ソサじゃありませんでしたね今ね。そしてポストの左に外れていきました。パドはこれは B 落ちですからね、入ってしまうとね。非常に厳しい両者の戦いになっています。パドバはジェノアがどういう戦いをしているかにもよるんですけれどもね、前半終了時ではジェノアとトリノの試合は0対0、両チーム得点がありませんでした。ジェノアが負けか引き分けてくれればパドバはこの試合落としても残留ですからね。しかしとりあえず相手の、ことは考えられないですからね、目の前の相手と戦うしかないわけですからね。そうですね、この状態以下にはしたくないでしょうね。さあ左サイド頑張ってガルデリージ、タッチを割っています。ガルデリージはベテランです。1963年生まれ、かつてイタリア代表86年のワールドカップに出場しています。今ベンチから残り時間が出ましたね。10分ということでね、手元の時計では36分を回っています。激しい調子。イエローカードが提示されたようです。ガルデリーズに対してイエローカードが提示されました。キャプテンのロンギが引っ込んだんで、現在はガルデリーズがキャプテンマークをつけています。パドバ、さあインテルとしては何としても勝ちたい。ゴール前にボールが入ってくる。クリア小さいが大丈夫です。さあ激しいプレー、うまくフェスタも抜いていきました。14番のコッポラです。倒された。倒したのはコンテ。
イエローカードです。かなり警告が飛び交う試合になってきましたね。ちょっとパスで組み立てるというかですね、個人が非常に頑張ってるというところがこのぶつかり合いに現れているような感じがしますね。はい、まあどうしてもここまで来たら自分が頑張らなきゃっていう気持ちは非常によくわかりますね。はい、ただそこを冷静にというのはよく言われるんですよね。そうですね。さあパドバ、サイドを変えていきます。右サイド下がって受けたのはバンレーリ。先ほど足がつっていたバンレーリですが倒されました。ホイッスルです。本当に激しいプレーの応酬になっています。レフェリーのピエール・ルイージ・コッリーナさんも大忙し。行ったのはベルティです。リスタートしました。残り時間は手元時計で38分を回っているんで残り7分ほどです。14番のコッポラ、マークに行っているのは8番のビアンキ。ベルゴミも行きました。2人対1人、左足で折り返そうというところですがボールはまだパドバです。ペナルティーエリアのすぐ外側、うまくかわしました。左足ゴール前、キーパーが抑えました。マリウカです。ガルデリーゼ、マリウカに阻まれています。さあデルランノ、左サイド、そして後ろへ下げてベルティ、そしてデルランノです。さあデルランノが目の前の選手をかわして中にボールを入れていった。さあ走り込んでいく、左足シュート、ララスクリア、ララスクリアです。ベロネーゼのシュート、ララスクリア。途中から入った若いベロネーゼ。さあしかしコーナーキックに変わっています。インテル6本目、オルランディーニが蹴っていく。ゴールファーサイドクリアしました。このボールデルランノが拾う。右サイド走り込んでいったソサ、タッチラインいっぱいのところボールを捕まえた。目の前は15番のフォンターナ、そしてコッポラ、もう一回フォンターナ、コッポラです。さあ逆にパドバがチャンスを迎えようとしている。右サイド上がってきたバンレーリ、シュート、ゴールラインに割っています。最後まで来ますねこのバンレーリ。さあ間もなく時計は40分です。40分を回りました。残り5分を切りました。なんとしてももう1点取りたいインテル、勝ちたいインテル、引き分けでもセリエ A 残留が決まるパドバ。さあボールはパドバです。ゆっくりと攻めますパドバ。さあ右サイド中央です。ガルデリーゼ、右にはバンレーリがいます。ガルデリーゼ自分で打っていった。ベルゴミに当たります。コンテボール奪いました。右サイドコンテが駆け上がっていきます。ボールをうまくカットしましたパドバというよりはなんか相手に渡してしまったというような感じもありましたね。グラウンドがちょっとスライディングの後かなんかで、平らじゃなかった感じもありましたよね。そうですね、ちょっと浮いたような感じでしたね。1対1の同点です。マニエーロのゴール、それからオランディーニのゴールです。前後半ともに1点ずつを挙げていますインテルとパドバ。前半20分にパドバが1点、そして後半19分から20分にかけてインテル同点に追いついています。パドバのフリーキック、左サイドに開いていきました。戻します。コッポラからもう1回左サイドへ、左サイドいっぱいのところからガブリエリ。さあペナルティーエリアの中に入ってくる、シュート、キーパー止めました。キーパー止めました。ガブリエリのシュートでした。さあゴール前またデルベッキオとララスが競り合いました。そしてヘッドでオープンスペースに流し込んでいきますがフランチェスケッティが先に戻りました。タッチラインいっぱいのところです。ボールをキープしていますパドバ。フランチェスケッティ、さあベロネーゼが行きましたがララスがクリアです。
しかしこのボールをうまくベルティが拾った。ベルティ、さあ左サイド開いた。オルランディーニボールこぼれた。パドバピンチを逃れました。やはりインテルの方、今のパドバの方のちょっと危ないプレーですよね。自軍でのパス回しですからね。デララスのボールがしっかりとインテルの方につながった分シュートまで結びつけたかったんですけどもね、今日のゲームの非常にこうなんていうんですか、苛立たしさみたいなところが出てるんじゃないですかね、今の場面ですね。そして相手陣内深く入ったパドバのボールになります。15番のフォンターナが行きました。途中出場の選手です。パリューカが何か指示を与えています。ショートコーナーから開始されました。9番のガルデリーゼ、そしてフォンターナです。左サイド、さあ走り込んできた。ペナルティーエリアの中に入ってくる。倒された。これはホイッスルはありません。ホイッスルはありませんです。倒されたのはフォンターナでした。パリューカがボールを切りましたよ、コーナーキック。そうですね、早くやってくれっていう感じでしょうね。とにかく時間はもう手元の時計では残り2分切っていますから、パリューカとしては早く試合を進めてほしいわけですよね。4本目のコーナーキックもショート。パドバとしてはじっくり時間を使おうという意図が感じられます。もう1回コーナーキックです。ガルデリーゼ、3回続けて大きなボールは蹴っていきませんでした。ショートコーナーです。ホイッスル、さあインテルボールになりました。手元の時計では間もなく44分ということになります。インテルウェファーカップ出場権獲得するためには何としても勝たなくてはいけません。デンランモ、ドリブルでずっと上がっていく。さあゴール前にボールを出していこうというところ、頭でつないだ。ベルネーゼは通りません。オフサイドですか。オフサイドですね。オフサイドですね。残り時間がほとんどなくなってまいりました。インテル対パドバ、ここまで1対1の同点。さあゴール前にボールが入っていきました。さあシュートは打てない。ソサもベロネーゼもそれからデルベッキオもペナルティーエリアの中にいましたが打てません。逆に攻め込んでいきますガルデリージ。これはゴールラインを割ってしまいます。プレーを急いでいます。ヘディングのこぼれ球っていうやつもですね、今のも全部ゴール前に来ますからね。さあパリューカが来ましたね。これキック力があるからでしょうね。パリューカ左足でグーンと蹴っていきました。さあ攻め込んでいく。ボールをしかし奪われてしまう。どちらの先に追いつくか。パドバです。しかしファウルがあったようです。ガルデリーズが大きな声を出しています。手元の時計ではすでに45分30秒を経過しています。もう1回パリューカが蹴っていく。長いボール頭でつなぐ。ペナルティーエリアの中にボールが入っていく。大きなクリア。しかしこれを拾ったインテル。とにかく行きたい。ベルティから、そしてゴール前にボール入っていく。ダラスがクリア。ゴールライン割りました。さあ間もなく46分ですが、最後に大きなチャンス。コーナーキックを得ましたソサの左足。ゴール正面ヘディングシュート決定。ゴールデルベッキオのヘディングシュート決まった。決まった2対1終了直前。いやー来ましたね。これはあまりにも劇的。ドラマチックインテル。素晴らしい。万歳立ち上がりましたモラッティ会長。信じられないゲームです。やはり最後は気持ちが乗り移ったようなゴールでしたね。パリューカが出てきて蹴ったボールがコーナーキックになってですね、それがゴールまで結びつく。もう対照的ですね、この絵で。崩れ落ちましたね。サンドレ
がっかりといった表情です。インテル勝ち越しました。2対1、ウェファーカップ出場がぐっと近づきました。そしてジェノアが勝ちました。ジェノア勝ちました。ジェノア勝って、そしてパドバは現在リードされているということは、ジェノア、パドバこれで勝ち点で並びますね。B 転落決定戦が行われるという非常にドラマチックなそれも状況が生まれましたね。これはロスタイムですからね。しかしまだパドバも試合終わったわけではありませんから、同点に打つ可能性はあるわけです。そうですね。さあ今度はパドバがスクランブル、攻めっぱなし、相手陣内入った、シュート、ゴール前、ダラスが上がっていったがダメ。コッポラもシュートだったと思いますけどもね、ララスの目の前は無情にも通っていってしまいましたね。まだ時間はあるようです。手元の時計では間もなく48分。場内湧いています。ロスタイムどれぐらい取るのか。左サイドからさあボール奪ったララスです。しかしタッチを割ってしまう。パドバボールです。さあレダンナはちょっとなかなか相手にボールを渡しませんでした。レッドカードをもらいました。これはどうしたんでしょうか。9番のガルデリーズがレッドカードをもらいました。これイエロー2枚目の意義だと思うんですけどもね、退場ということでしょうかね。コーナーキックもロスタイムですからね、文句も言いたくなる気持ちはよくわかりますけどね。しかし時計は間もなく49分。パドバなんとかシュートまで持っていきたいところ、シュート、ふかしてしまった。枠にいかない。フォンターナですが頭を抱えました。2対1、インテルが1点をリード。手元の時計では49分を回っています。フォンターナのシュートは枠へはいきません。コッリーナさんはまだ試合終了のホイッスルを吹きません。さあ最後にもう1回上がってきたバンレーリ、そして7番のヌンチアーター。ボールはデランノが奪いました。インテル、ここで試合終了。試合が終わりました。インテル勝ちました。2対1、ウェファーカップ出場の権利を残しました。カリアリの試合結果を待つということになります。マリューカ嬉しそう。そして全てのインテリスタ場内湧いています。ソーサが肩車、もう優勝したような騒ぎです。そうですね、このウェハーカップ出場っていうのがね、ほとんどだと思う決まると思うんですけどもね、そのスクデットがない以上はこういったところでも一つでもね、何かがあるとやはり嬉しくなると思うんですね。インテルのファンはミランのファンが負けても温かいのに対してインテルは不成績になるとちょっと冷たいなんてインテリスタについてはいう風潮も風評も聞くんですが、今日は本当にあったかいインテリスタですね。しかしその面白い点の取り方というかですね、劇的でしたねこれは。後半もうほとんど残り時間がなくなって終了直前に勝ち越しのゴールを決めましたデルベッキオの頭でした。2対1、インテルがパドバを下しています。一方パドバは敗れてしまいジェノアが勝ちましたので、途中お伝えしましたがセリエ B 転落を争う決定戦が行われることになります。それではゴールシーンを VTR で振り返ってみましょう。